まあ、わからっていう感じだね。いや次回作はこれお笑いやんなきゃいけないなっていう。胸がいっぱいです。感動しました。アドリブのところが受けなかったらと思って心配したんですけど本当にお礼しかないって。ありがとうございました。ありがとうございました。練習なんかやってずっと見てたんで、寝ちゃうかなと思ったけど、まあ、久々大画面で見たから、まあまあかなっていう感じだね。いや。で、まあ、意外に、細かいところが、受けてたんで、次回作は、これお笑いやんなきゃいけないなっていう。で、まあ、今回の映画は、ここにいる、あと、まあ、世代に、役者さんたちの、本当に、よくぞやっていただきましたということで、まあ、本当にお礼しかないんで、ありがとうございました。ありがとうございました。石田さん。はい、まあ、僕も何度かこう、映画祭で上映に立ち会ってますけど、まあ、今までの中で一番、何か素晴らしい、上映だったなと感動しています。とにかく観客の皆さんがものすごく集中して、それでやっぱり本当にこう面白いシーンを全部もう笑って最後まで見ていたので、本当に胸がいっぱいです。感動しました。ありがとうございます。そうですね、僕も何度もいろんな上映を見てますけど、まあ、映画始まる前からもう監督がものすごい熱気で迎えられてるのも本当に素晴らしいことだと思いましたし、また、まあ、映画中のリアクションもすごくよくで、終わった後の拍手も本当にそうですね、もう熱気がこもってたんで、楽しんでいただけたんだと、実感しました。はい、中村静さん。ねえ、僕はもうこうして連れてきていただいて、もう監督に感謝してます。フランスの方がああやって役者がこうアドリブでやったようなところなんかでもすごくこう笑いが起きてたんで、思った以上に笑いが起きてたからびっくりしたと同時にすごく嬉しかったです。はい、江森さん。いや、もう本当にカンヌはもう初めて来させていただいたんですけど、このなんか熱狂というか熱気にすごい感動しました。で、映画自体も本当にアドリブのところが受けなかったらと思って心配したんですけど、しっかり受けてて、ほっとしながら、見てました。そうですね、本当に僕も今日2度目だったんですけど、本当にまた新たななんか発見というか楽しめるポイントもいっぱいあって、それで途中から僕もお客さんと同じように笑って自分をやるときに、なんか家族で映画見てるような、なんか幸せな気持ちになれたので、それがとても良かったです。
ありがとうございます。